酒井様、よろしいんですかい？息はお侍を嫌っとりますよ。北西の岸へ向かえ。酒井砦？あれは父が建てたもの。息で何かあれば民はあそこに逃げるはず。では大急ぎでお連れいたしましょう。例の猛虎が来てから海が荒れっぱなし。息では大風が吹いとるでしょうね。無理もないな。大高どもの企みのせいだろう。綿摘様がお怒りなのかも。ですが必ずお送りしますよ。来い影。影、馬は無事だろうか。着いたのか。抜け荷の隠し場所のようだ。出口はどこだ。よし、うまくいった。境取りでは遠くない。誰かおらぬか調べねば。そして影、見つけてみせる。船が流れ着いていないか見に行ってみるか。
どうした？あの女はどこだ？崖にいた。落ちたのか？嫌だ、嫌だ。心の病だ。対馬の民と同じ痛ましい。黄色のウグイス、どこへ行く？待たせてしまったな。あんたが片山の位置にいたら猛虎を止められたんだろうな。お主戦ったのか。そうさ、とは言ってもついに位置を乗っ取られたがな。よくぞ心を決めた。俺が位置を取り返そう。探さねばな。俺が乗った船だ。影、どこへ行ってしまった？島の不能さだ。水死したか。また一人戦で命を落とし、またも俺は守れなかった。お主の無念、必ず。影、どうした？死んだわけがない。蹄の跡があるはずだ。
最後があろうか。この蹄は影のものだ。どこへ行ってしまった。歩みによどみがない。無事のようだ。倒れたか、転べたか、無事であろうな。そこもと静かに聞かれますよ。大高族に狙われているんです。もし捕まったら心を壊されてしまう。落ち着け、人はおらん。奴らが来たと気づいて逃げ出したものの、危うく蛇に噛まれかけまして。だが殺したのだろう。それが不意に現れた馬が蛇を踏みつぶして運よく事なきを得ただけなんです。その馬どちらへ行った。猛虎を追って丘の方へ。助かった。馬を見つけたら礼をお伝えください。馬の蹴りで頭を割られておる。あの音近いぞ。影、今向かう。なんだ。よくやった、いい子だ。影、ようやく会えた。怪我はないな。死んだかと思ったが、お前を見くびっておったな。お前が見せた足で猛虎を潰す動き、忘れるでないぞ。お前がいてよかった。誰か助けて、襲われておる。急ぎ向かうぞ。Let's go.
今ので最後。二度も命を救われました。礼は良い。馬に行ったのですが、ともあれおかげで助かりました。褒められたな。行くぞ、共に息を救おう。
Yakışır. İşte polkomşta. Sen harfat ben. Samurai, purga de tosha! お前が太田か。 対馬に送った石膏を全て切ったぞ。古典藩は死んだ。あやつの兵も敗れた。明日幾千もの武士が息に集う手はずだ。くだれ、命までは取らんぞ。苦しかったの。飲め。一息に殺せばよかろう。客を害しはしない。そう力むでない。まだ先は長い。決して潰れんぞ。とうに潰れておるではないか。さあ己の霊魂を地の底へ送ってやろう。己が先祖の裁きを受けるがよい。ユナ、来るなと言ったはず。ちゃんと聞くと思ったの？そこらの船を借りたんだ。どうした？何かされたの？大田家族の蝶に飲まされたようだ、毒を。あいつらが戻る前に薬師を探そう。太刀はどこへやった？近くを探してみなよ。大鷹と猛虎兵はどこだ？さっき。さて行くぞ。こっち。
幾とせも過ぎたが境取りでは無事であった。ここのこと父が建てた。そりゃそうだ。猛虎に抗ってる連中はいるのかね。どうであろうな、知らん。味方はいないってことか。ああ、堺家への恨みも深い。助けを得るのは難しいな。お父上のおかげ。この門開けるよ。他の侍はいつ着きそう。他の侍？誰にも伝えておらん。石川先生にさえ。父親はここで死んだの？いや、谷で不意をつかれた。あんたもいたんだね。こっち。どっち？この向こうに渓谷が。そこから逃げよう。なるほどね。先に行って、父親を不意に失って、その辛さ抱えきれた時に辛く思う。崖を降りられるね。ねえ、何が見える？なぜ手を貸さなかった？父上、見殺しにしたな。お助けしたかった。見てたんだね、殺される様を。何か妙だ。おのれ、これも毒の。心の目は開いたか。この幻は始まりに過ぎぬ。我が助けなくては恐怖と苦痛の海に沈む。我が先導を務めよう。うちに秘めたる罪を清め、生まれ変わるがよい。我が樹脂のいずれもが通ってきた道だ。そうして島を我らがものとし、己の父の意志を継ごう。息の海賊を残らずなぶり殺せ。父の無念を晴らすのだ。人、ここは？ジン、どこにおる？父上、哀れなく父を亡くし魂がさまよっておる。我が子に全てを授けたかった。だがあやつは武士になれんか弱い。ジン、そこは危ない。こっちだ。今参ります。父の疑いを己自身が証明したのだ。武士なら父を見殺しにするはずがない。父上の亡骸を乗せて船で対馬に戻った。生き恥をさらして。奴はもろく弱い。戦で死ねば堺の家は耐えてしまう。父は己を連れたくはなかった。己がおるだけで家名が怪我されるからだ。嘘だ。ジン、急げ。お待ちを。父上、全て賊どもの計略。我が兵が撃たれる。父上、ジン、走れ。少しだ。己が父を死なせた。違う。
お前は死ぬのが衆生のためだ。父上、生きてるか。大鷹は近くにいる。ひとまずここから離れるぞ。まだ青ざめてるな。しばらく休め。何者だ、答えよ。その言葉つき、ここじゃ通用しない。対馬だと思うな。幻が何を言う。太刀を抜け。切って確かめてみるか。代わりに答えよ。露の森の戦はどちらが勝った。戦の前、10日以上雨が降って、大水で侍も島の者も死んだ。どちらも負けだ。俺からも聞かせてくれ。侍が息で何してんだ。大鷹が対馬に石膏を送り、俺はその所業を見た。奴らを止めねばならん。では毒のことも知ってるんだな。あの毒はこの身に回っておる。サリとて気は確かなのか。そんなやつ初めてだ。いかほどで毒は消える。消えねえ、おそらく。では耐えるほかない。猛虎はいつからおる。一月だ。俺の仲間は抗ってるが、ほとんどの奴らは殺された。俺も手助けする。大鷹を退けよう。侍が賊を助けるって。大鷹を倒すためだ。名を言え。陣、槍川の手だ。しばらく考えさせてくれ。槍川の陣殿。答えもせずに立つのか。生き残りを探すのさ。あんたも正気づいておけ。話がしたかったら西の浜辺にある小屋に来な。その前に毒で潰れてなきゃいいけどな。潰れぬ。気を休めてから天蔵に会おう。大鷹族から息を守らねば。幾とせも父の死から目を背けてきた。またしても逃げるとあらば、幻影は膨らむ一方。己一人で父の死と向き合えるのか。知恵を貸してやるぞ。魂を常闇に沈めたくはなかろう。幻、まだ聞こえるか。虫けらめ、父が殺された時も隠れておったの。まだ諦めんぞ。
nice some hamburger. Юу ч биш бололтой. Тсушима то онажи моно аяцуреру дароу ка? で、鬼火が泳いでどうしよう。
ここは戦場だった。思い出したくもないな。ジン、怪我はないか？これで勝ったと言えるのか？さあ、父君のところへ。足立殿、私は喜び勇むべきでしょうか？勝ったとて勇む道理はないぞ。あの者どもは戦の作法すら知らぬ百姓。黙れ。わしはこやつと話してまいる。足立殿、皆に飯を、酒も振る舞え。こっちだ。父上、この戦は？あやつらは海賊をかくまった。だから村の者を全て殺したのですか？いささか分別がなかったが、始めたのは向こうだ。私が切ったのは？お前が切ったのは罪人だ。見事であった。思いがけもないほどに。父上、地頭殿のご下旨に従ったまでだ。顔を上げろ。お前は戦士だろ。父上が生きていればクロードを認めただろうか。金太郎，刘伟，我这是白丽。してしまった、まるで母上に笛を教わったところだ。母上は今日の館を渡り歩くという猫の話を愉快そうにしておった。いろんなことを教わったが、じきに剣の稽古が始まった。
母上は俺の手を引いて剣士の道場へ通ったが、稽古をさせたくなかったと思う。その地図がいるんだ。クロードの首を差し出せば褒美をもらえるとさ。龍蔵、槍川の陣、まさか来るとはな。何があった？ここに住んでた友人だ。仲間にしようと思ったが、猛虎に先を越されちまった。せめて埋めてやろうと思ってね。少し待て。手を貸そう。知らないやつだろ。構わん、桑をくれ。好きにしな。来世では幸せにな。仏教を知っておるのだな。ああ、見くびるなよ。仲間に引き合わせるという話、心を決めたか？さてね、毒はまだ回ってるんだよな。ああ、しかし大事ない。仲間のもとへ連れて行け。俺が皆を特進させよう。はあ、こりゃ参った。先は長いぞ。遅れるなよ。どこへ向かう？俺たちの隠れ家、かつては侍から、今は猛虎から守ってくれてる。侍を連れることに心がかりは？そりゃあるが、人では多い方がいいだろう。隠れ家では気をつけな。堺の襲来以降、侍の嫌われっぷりときたら蛇でも歯が立たないほどだ。堺の襲来だと？あの人斬りは島に秩序をもたらせると思い上がりやがった。手向かったか。いい連中が大勢死んじまった。どちらにも火があったと聞くが。嘘ではないな。それが戦ってもんだ。この先に隠れ道があるんだ。
猛虎。道が見つかった。あんたのお手並み拝見といこう。勝負しろ。こっち来い。アルチャーホイサムライ。やるね。戦慣れしてる。道が塞がれておる。不可の計らいだ。もしよそ者に見つかったら、入り口を塞いでそいつらを殺す。一人残らず。仲間の客には寛容であればよいが。楽しみにしておこう。他の入り口は？確か海辺に。だが幼い頃に使ってたもんだ。残ってるかな。行ってみよう。こやつは幾人も殺したのであろうな。息に渡った父の老頭、寝込みを襲われ喉を切られ、血だまりの中で死んでおったぞ。黙れ。ジン、どうした？いや、大鷹の声が聞こえた。心の内で聞こえるのか。ああ、俺が計らずも頭に浮かべた言葉が大鷹の声で。そりゃ辛いな。この道、武士では見つけられんわけだな。侍から免れた唯一の砦だぜ。猛虎も見つけられまい。渡れねえよ。常に道はある。お侍は言うことが違うね。よく滑る口だな。褒めてくれんな。やるな。俺にも一つくれ。これはな、贈り物なのだ。亡き友からの。悪いこと聞いた。まあ気にすんな。他を探せ。お主も登ってこい。無事か？大事ない。あと少しだ。死ぬなよ。鮮やか。もう子供、俺たちの船を狙ってる。友人か？友人とは呼ばないが、仲間だ。隠れ家だ。これで4艘の船が沈められた。ここを通れるはず。深とはどこであった？思いがけず酒井殿の宿でな。酒井砦でか。ひどい飯だった。首はつながったまま帰れたが、他の客は全滅。間もなくだ。こやつは罪人の末と引き込むつもりだ。殺されるぞ、愛しい父のように。門を通れば引き返すことはできない。あんた次第で俺も死ぬ。肝に銘じておけよ。いらぬ心遣いをするな。後悔はさせん。よし、その様子なら心配ないな。離れるな。あと太刀も抜くな。あんたは黙ってりゃいい。